オレンジラジオ高妻優太のナビゲートです。お送りしたのはスーパービーバー。先週リリースされたニューシングル突破口自慢になりたいから突破口でした。ということでこの時間お電話でお話を伺います。それでは早速自己紹介お願いします。チャレンススーパービーバーボーカル渋谷龍太です。よろしくお願いします。はい、チャレンス渋谷君、ご無沙汰しております。ご無沙汰しております。お邪魔します。なんかスタジオに来てくれたのはもう2018年のことみたいで。最後ですか？そう。そんなに伺ってないですか、直接。なんかね、アルバム完成前夜のキャンペーンで来てくれたのが、はい、このスタジオに来たのはチャレラジ的には最後で、うわ、で年末に2018年の年末にミュージックジャンクションっていうイベントをやった際に、はいはい、楽屋でみんなでインタビュー撮ったりしたぶりかな、はい、じゃあスタジオでお世話になるのはもうそんな前になるんですね。そうなんですよ。ご無沙汰しております。元気ですか？なんとかやっております。あ、なんとかやっている。まあ本当さ、ライブバンドにとっては辛い悔しいそんなコロナの時期を過ごしているでしょ、きっと。そうですね。まあ本当年間100やってたんで、うん、今年まだ人の前に立たせていただくというのがまだ6本しかやってないんですよね、はい、うわー。でもそれってさ、人生今まで振り返ってそのバンド始めて、はい、ライブハウス出始めてから、はい、そんなことって一回もないでしょ、うん、一度もなかったですね。なんかどんな感覚それって、その空いた時間どうしてる？いやもうどうすることもできないっていうか、なんかこう基本的に生活の中心にあったもんなんで、はい、それがズバッとそこだけなくなると本当にね、あ、やべえ時間あるみたいな。なるよね。はい。なんか新しく始めたりしたこととかありますか？いやー、なんか少しぐらいは何かこう、なんていうんですかね、何もやってなかったりとか、うん、あとただできないっていう状況に直面するのがなかなかしんどくて、はいはいはい、そうですね、少しはこうなんかこう自分が上達してるとか、うんうん、少しはこう前に進んでるっていうのが目に見えた方が精神衛生上いいっていうのを聞いたんで、おうおうおう、左手の絵をずっと描いたりしてました。どういうこと？右利きなのに左手で絵を描くみたいな、はい、左手の絵です。手を描くのって難しいって聞いて。なるほど。右手で自分の左手を見てこう描くってこと、はい、15分間で消しゴムを一度も使わずに、はい、左手の絵を描くっていうのをね、ずっとやってたら少しだけ上達しました。へえ、それ上手くなるのももちろんですけど、何をこう受け取った？何ですか？何が目覚めた、自分の中の？あ、何も結果目覚めなかったですね。でもまあまあ絵は上手くなったよね、きっとね。そうですね、まあその少しだけ上達したっていう前に進んでるっていう実感だけが欲しかったんで。なるほどね、はい、なんかね、メッセージも今日いろいろいただいてますが、例えばミーさんね、はい、ブーヤンが最近ますます女子力が上がっていて美しいと、なのにかっこいいと。女子力ね、上がってないですよ、うん、なんかこう秘訣はありますか？全然ない。女子力じゃなくても、でも確かに見え方、はい、その綺麗な感じ、かっこいい感じ、両方あるけど。はい、本当ですか？何を意識してる？何にも意識してないかも。もうそれは長年のそのライブとかで培ってきたものっていう感じですか？はい、そうですね、やっぱ見ていただけるってことめちゃくちゃ好きなんですよ。うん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 。だからこう見ていただいてる、見ていただいてるってずっと思ってるだけで何か変わったりするんじゃないんですかね。ちょっと自分では自覚してないんであれですけど。なるほどね。いや、はい、これはね、だから皆さんも見られるってことのありがたみだから感じると、これ別にそのステージに立つ人だけじゃなくとも、うん、みんないろんな人に見られるから、そこ磨いていくといいかもしれないですね。そうですね。まあ常に何するにもどこ行くにも絶対誰かが見て、誰かに見られてるっていう自覚。うんうんうん。何喋ってるんだろう、これは。そんなスーパービーバーは、まあコロナの大変な中、6月メジャー再契約ということで、はい、おめでとうございます。どうもありがとうございます。で、そのさ、一旦は離れたところに、はい、まあ、再びその、はい、まあ、メジャーというところの再契約っていうのは正直どんな思いでしたか？うん、そうですね、やっぱりなんだろうな、そう、自分たちですごく4人だけでやってた時期もありましたし、うん、ですごく4人だけでやってるからこそすごくたくさんの人に力を貸していただいたっていうことがやっぱりすごくよく分かったので、はい、その高妻優太さんにもめちゃくちゃ前からお世話になってますし、いえいえいえ、でなんかそういう実感みたいなのがすごくあった上で、うんうん、
もしかして今の状況で、はい、いろんなことを自分たちで分かった上で、自分たちで、少しはできるっていうのが分かった上で、うん、もう一回メジャーっていうフィールドで音楽できたら、もしかしたら今よりもっと楽しい状況を作れるんじゃないのかなっていうのは少し思っていて、はい、なのでこうメジャーを離れたタイミングでも、うん、もう絶対メジャーで音楽をやらないって思ったわけじゃないし、はいはいはい、そのインブルプライドみたいなものにすがって音楽をやったわけではないから、うん、より楽しかったりより音楽を伝えられる場面、うん、状況っていうのは自分たちで作り出したいと思っていたし、はい、力を貸してもらいたいと思ってたので、はい、まあ、なんていうんですかね、結構フラットな気持ちでメジャー戻りましたね。そうだよね、同じところをずっと走ってるだけだもんね。スーパービーバーはただただ前に前にって言ってる、そこに、うん、まあ、また再度メジャーってものがあったっていうことなんだよね、きっとね。うん、なんかもっとこう今まで力を貸してくれ人とか、そういう周りの人とか、うん、もちろん何よりも音楽を、自分たちのスーパーエヴァーっていうバンドの音楽を聴いてくれてる人が、はい、もっと楽しくなれるんじゃないのかなっていうのをちょっと漠然と思ったので、うんうん、ちょっと楽しそうな方に行ったっていう感じですね。なるほどな、うん、再メジャーから、まあ、6月にハイライト一人で生きていたならばがリリースされ、はい、ほいで先週新たな両 A 面シングルがリリースになりました。はい、こちらの作品のタイトル、ご本人から教えてください。はい、突破口、自慢になりたいの両 A 面シングルですね。はい、まずは突破口、テレビアニメ、はい、ハイキュートゥーザトップ第2クールのオープニングということで、これ、うんうんうん、どういう経緯でアニメのこのオープニング担当することになったんですか？それこそメジャーに戻るタイミングで、うん、戻ったタイミングで、いただいたお話なんですけど、はいはい、まあその作品に当てて曲をっていうようなお話をいただきまして、うん、で、まあ、なんていうんですかね、ありがたいお話というか、うん、そういうふうに自分たちの音楽を起用してくれるっていうお話でいただいたので、うん、まずお話いただいてから曲制作始めましたね。これまあ、再メジャーっていうのもあるけど、はい、いろんな時を乗り越えてやめずに続けてきたバンドが歌うからこそっていう言葉がすごいあるよね。ああ、もうめちゃくちゃ嬉しい言葉、ありがとうございます。証明するよ、もう前例になるよ、やめなかったから笑っている僕らがっていう、これもうこれがもう全てだしこんなにまっすぐ書けるのすごいなと思うけど、いやそうですね、もう正直自分たちにしか書けないようなことな気もしているし、うん、なんかこう今まで今16年目なんですけど、はい、今までやってきたことっていうのをこうなんていうんですかね、恥ずかしげもなくこういう風に歌える音楽人生だったと思うので、うん、まあ、自分たちが思ってることであったり自分たちのスタンスであったりっていうのはもう今一度こういう状況だからこそ、はい、どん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 前に打ち出して歌っていきたいなっていうのをすごくことさら強く思ったりしますね。これちなみに、はい、今のこうコロナの状況下で、はい、楽曲を作る柳沢くんのこう作る曲とか歌詞は柴田くんから見てどう、はい、なんか変化があったりとかそういうの感じたりはしませんか？あ、特にないですね。そこ結構やっぱり普遍的なことであったりとか、うんうんうん、自分たちは常日頃そういうことをやっぱり歌ってきたバンドだと思うので、まあすごくやっぱり実感する部分であったり、はい、すごく大切だと思っていても当たり前だって思っていたものであったりとか、まあ、ライブとか特にそうなんですけど、うん、誰かの顔を見て直接歌を歌うことっていうのができなくなっちゃって、はい、でそれに伴ってこう気づく思いっていうのはすごくたくさんあったりはしたんですが、うん、でも基本的にやっぱずっと歌ってること同じっていうか、うんうんうん、15年間同じこと、もう同じことっていうか同じ気持ちを同じ熱量で歌ってきたと思うので、大きな変化はなかったですね。なるほどな、うん、この、まあ、かっこいい楽曲突破後ミュージックビデオもまあシンプルに演奏シーンがかっこいい映像ですよね。ありがとうございます。ああいうのを見るとだからその、はい、綺麗だしかっこいいなっていう感じ、うん、ああいうのもうさらっとかっこいい映像撮れる撮影もすんなりすぐいやそうですね、もうでもやっぱ監督さんであったりとか、うん、すごくたくさんの方のおかげだと思ってます。まあもちろんそうでしょうけど、演奏の見せ方をもうビーバーは知り尽くしてるよね。いやそうですね、もうただ本当にあんまり器用な集団じゃないのでなんかこうすごくシンプルに思いっきりやってる姿を、うん、そう各国撮っていただいてるって感じが強いですね。いや素晴らしい、あれぜひ皆さんご覧になっていただきたいですし、はい、シングルもう一曲自慢になりたい、はい、
これはどんなこうメッセージが込められている曲だと感じますか？やっぱり自分たちの周りにはすごくたくさんの人がいてくれたっていうのが何よりだと思うし、正直人に恵まれてるという点ではどのバンドにも負けないっていう自覚は正直あって、はい、でやっぱそういう大切な人であったりとか、こういう人にとってどんなことができるだろうって思ったりとか、あとはもう本当にさっきも言わせていただいたんですが、その何よりも聞いてくださる方ですかね、なんかすごくね、そういうのも全部含めて僕らは人に恵まれてるなっていうのを思うので、はい、そういう人たちにとって自分たちの歌が、自分たちの存在が一体どんな風になりたいんだろうっていうのをこうやっぱ考えると、すごくシンプルにこうだったっていう、そんな感じですかね。これこれもミュージックビデオが公開されていて、はい、俳優の菅健太さんが主演、はい、なんか映画みたいなこうストーリー仕立ての内容になってますけど、そうですね、はい、まあ、どういう経緯でこの菅さんが出ることになったんですか？菅君はもともと自分たちの音楽を聴いてくれてるっていうのは知っていて、はいはい、でそこから仲良くなってご飯行ったりとか飲み行ったりとかをしたことがあるんですけども、はいはいはい、でその流れから、まあ、某番組で、菅君が直接コメント寄せてくれるっていう、動画コメント寄せてくれるっていうのがありまして、はいはい、でその中で菅君がMV にいつか出たいですって言ったのを4人が聞き逃さなかったなるほど、がっつりそこじゃあやりましょうみたいな、もうすぐ連絡して言ったよね言ったよねってすごい食いついたみたいになってますけどでも素敵な映像ですねあれね。そうですね、やっぱり友達として菅健太くんという人を見てたりとか、うん、音楽を聴いてくれるっていうところで、まあ、すごく嬉しい気持ちだったんですけど、やっぱりものすごくプロだなと思いました。はい、であれ渋谷君が出てきますから、はい、その演技を近くで見てたわけですよね。ずっと近くで見てました。それでやっぱプロだなっていうのを感じましたか？あ、もう すげえなと思っちゃいました、やっぱり、うん、あ、これかプロっていうのはって思いましたあ、そうなんだ。はい、二代に渋谷ですからね、あれね。そうですね、二代に渋谷一瞬だけ出てきますこれぜひ皆さん、はい、この映像もご覧になっていただきたいなと思います、はい、今回特典 CD ディスク2が付属している、こちらにはライブ音源が6曲入っておりまして、はい、これやっぱ今ライブなかなか届けられないからっていうのもあるんですか？そうですね、まあ、それとメジャーに戻って、うん、1作目と2作目両 A 面シングル、うんうんうん、を出させていただいて、でその後に、なんかまあ、なんで両 A 面を2回出したのかっていうと、まあ、すごく短い期間の間に自分たちっていうバンドを、はい、より分かりやすくしたかったっていうか、聴いてくださる方にこういうバンドなんだよっていうのを、最近出会った方もそうですし、ずっと応援してくださる方も、はい、改めてこういうバンドなんだよっていうのが分かりやすくなったらいいなと思ったんで、うん、まあ、ライブ音源っていうのをつけたらより分かりやすくなるんじゃないのかなって思いました。そうそう、ね、これだから2枚の両 A 面ぜひ手に取っていただいてね、はい、チェックいただきたいと思います。ちなみにこの6月リリースのハイライト、はい、一人で生きていたならば、はい、これの、一人で生きていたならばが使われている中条あやみさん主演の映画水上フライト、はい、これもうすぐ11月13日公開なんですね。そうですね、もう本当に延期になっちゃって、ね、すごく映画チームも大変な思いだったと思うんですけど、はいはいはい、ようやく公開されるっていうんで、すごく自分も嬉しいです。ああ、いや、これ楽しみにしておりますし、はい、一人で生きていたならばはミュージックビデオに私画像を使っていただきまして本当に嬉しかったです。いや、もうこちらのセリフです、本当にね、すごく失礼というか、こんなことお願いしていいのかなと思いながら、いやいやいやお願いした結果喜んでやらせていただきましたよ。解約してくれてどうもありがとうございます。いやいや、ぜひ見てない人は、ぜひ見て香妻雄太さんを探してみてくださいねえ、びっくりしました。4つ割りで出てくると思ってなかったんで、もうちょっとちっちゃいかなと思ってたんですけど、もう分かりやすく香妻雄太さんが出てますのでまあまあまあ、この辺ぜひね、はい、まあ、いろいろミュージックビデオ映像ありますし、うんうん、今度は、まあ、ツアーなかなか出れない状況ですけど、12月8日9日に横浜アリーナで無観客の生配信ライブをやります、はい、やります。で8日の火曜日はこれは中止を発表したツアーの、うん、まあ、チケット払い戻しを、されてない方に向けた限定ライブなんですね。そうですね、これはまた相当の熱量を持ってビーバーはやるでしょうね。そうですね、やっぱりそのツ
ツアーが中止になっちゃったっていうことに対して、うん、その分のお金を戻したら OK っていう感じにやっぱなんとなく自分の中ではなれなくて、うんうんうん、はい、そのワクワクしながら手にしたチケットなんで、はい、もうお金以上の価値が僕は出ちゃってるもんだと思っているので、確かにな、せっかく持ってくれてるんだったらっていう気持ちと、うん、見て欲しかったし、うん、っていう気持ち、見てもらいたいっていう気持ちをが結構あるので、うん、もう大爆発ですね。こんな気持ちを持ったらかっこよく見えてくんだな人はな。で、12月9日水曜日はオフィシャル YouTube チャンネルにて、なんと無料の生配信でやるんですね。そうですね、横割りから、横割りから。どうしてこんなことをって思っちゃいますけど。いや、もう本当はお金をいただくということに関しては、うんうん、絶対僕は大事なことだと思ってるんで、はい、そこは曲げるつもりは正直なかったんですよね、うんうんうん、自分たちの音楽はお金を払って見てもらうものだって正直思っているので、はい、やるつもりはなかったんですけど、うん、やっぱこういうご時世になって、うん、ライブでじゃあ実際見に来てよとも言えない状況になってしまったら、はいはいはい、やっぱりこう新たに出会えた人も今回の件でたくさんいると思うので、うん、どういうバンドなのかなっていうのをすごく広い間口で見てもらえるような状況を自分たちで作りたいと思って、うん、本当にすごくイレギュラーだと思うんですけど、すごく特別にやってみようと思って、はい、無料でぜひこれまで見たことない、まだビーバーをね聞くっていうか体感したことない人にぜひ、こういう機会にチェックしてほしいですね。そうですね、もろもろ詳細最新の情報はスーパービーバーのオフィシャルホームページご覧になっていただければと思います。はい、メッセージ本当にたくさんのカズソラさん、突破口なんかテレビの演奏見てめちゃくちゃかっこよかったです。夏美さんからもね、シングルでありながら2曲でもうベスト版のようなまさにスーパービーバーが凝縮された1枚伝わってますちゃんとね。よかった。青戸さんや奈々さん、さん、リリースのたびに CD のクレジットや渋谷さんの手書きのメッセージに感動します、うんうんうん、書いてくれていたりとか、はい、一般ピーポー、個人的にいろいろあったり、世間の悲しい話を聞いて自分も引っ張られそうになる、そんな時に聞いた突破口、今をやめないという力強い歌詞が心に刺さりました、いつも心を救ってくれます。いただいてますね、愛香さんやヤンマーさん、アッキーさんに、スイスイスーさんに、マリアさん、おかメッセージいただきました。皆さん本当にありがとうございました。どうもありがとうございます、嬉しいです。じゃあ最後になりますが、ラジオの前の皆さん、ファンの皆さんに渋谷君からメッセージお願いします。はい、そうですね、できることなら直接、スタジオに行ってお話しさせていただきたかったし、うん、ライブもね、本当ならもう何度もやってるはずなのにできないっていうこの状況ですけども、実際に会えることだけを楽しみに今音楽活動しているので、はい、その時をどうか楽しみに待っていてくれたらとっても嬉しいです。はい、僕も楽しみに待っておりますんでね、皆さんにもよろしくお伝えください。はい、伝えておきます、ありがとうございます。ではお別れにもう一曲、先週リリースされたニューシングル突破口、はい、自慢になりたいから、曲紹介お願いします。はいはい、それでは聞いてください、スーパービーバーで自慢になりたい。はい、渋谷君ありがとうございました。ありがとうございました、お世話になりました。